薄い企画出会いなんですけども、ですね、ダンスの出会いは、1997年に、僕のお兄ちゃんがですね、帰ってきて、急にですね、おさむ、ダンスするよって言われて、見せられたのが初めて、帰ってきたお兄ちゃんは、急にですね、僕の前でヒップホップダンスを見せたんですね。ヒップホップダンスを見て、ダンスはすごいなと、このダンスの表現に魅せられて、僕はやっぱりこういう表現をやっていきたいなと思ってダンスを始めました。音楽と自分ってことなんですけども、何かこう辛いことがあった時に音楽をやっぱり聴くんですけども、その時にこう後ろから後押しをするというか、やっぱり音楽にいつも頑張れ頑張れって励まされているような気がして、いつも僕の応援歌となっています。砂漠には行ってみたくないです。ですからやっぱりこう砂漠に行くという経験はなかなかできないので、生きているうちに一度はそういう普段とは違ったインスピレーションを感じて、普段自分は表現できないような表現ができれば、やっぱり自分の今後の人生につながっていくんじゃないかなというふうには思います。砂漠に行ってみたいです。僕と、トイレの関係性なんですけども、やっぱりトイレっていうものは、生きていく上で、欠かせない存在なんですけども、ですね、こう自分自身に辛いことがあった時に、そのトイレという存在がですね、なんかこう頑張れ頑張れっていう風にですね、言ってくれてるような気がしてですね、やっぱりこういう排出物を出すという行為自体が、その自分自身のですね、こういう生きていく中でですね、応援してくれてるという風なですね、活躍をしてくれてですね、やっぱりこう自分自身の後押しになったような気はします。東京の街はやっぱりこう非常に有害でですね、僕の人生というか、僕の人生にすごい非常に有害なものだったなと思います。地方にいてきっと感じないだろうなというものをですね、東京にいることで、
たくさん感じました。これが自分にとって良かったのか悪かったのかはちょっとは分からないですけども、非常に、自分の人生にとってマイナスになったことは間違いありません。自己表現とはやっぱりあまり人前でしたくないようなものです。手に入らないのならいっそ壊してしまえばいい。君とかは I don't know.